おはよう、アイザック。本当に見つけたか？間違いないです、教授。人間らしきものを確認しました。本件についてもっと調査しましょうか？集中して観察するんだ。今日は素晴らしい日だ。君がこの現状に疑問を持ち始めたんだからな。だが仕事に戻るんだ。教授、お言葉ですが、地球上の多種多様な生物が自滅したのは人間が原因だと思うのですか？おお、ロボットよ。自然は人間を作り、その中に単なる動物が存在した。そして君はただのコンピューターだ。私たちはより賢いから世界を制したのだ。そして全ての自然を操ることができた。人間によって作られた頭脳回路が君に考える力を与えたんだぞ。それが突然何かに操られてそう考えるようになったんだよ。それはどうでしょうか？書籍には人間がもっと賢くなれば文明が進化しても自然環境と調和ができたと書かれています。ついてこい、教えてやろう。アイザック、わかるか？生き物が一人で生きようとする大きな意味だ。人から隔離されることだ。わかるか？単なる機械人間の理論の一つだ。かつてこの地球上に190億人住んでいた。全ての人間の行動は単純なものだ。生きる、食べる、出産、繁殖。ただ一番の失敗は全ての生き物と共存せず人間だけで維持しようとしたことだ。なんだろうな、原因を見つければ地球を大自然で彩らせる。答えを見つけられるかもしれないな。教授ありがとう。返答が来るのを待ってみます。完璧に行うにはもう一つやることがあるぞ。教授、それは今ですか？そうだ、アイザック。人類の新天地に入るための準備だ。教授、新しい人類の発展のために何か残すことを考えたことがありますか？時々お前のプログラムは変な主張があるな、アイザック。よし、君のリミッターを今日から外す。完璧な生態系を君の力で設計再構築してくれ。今すぐにだ。それにはこの広場で存在を示すことだ。君がここで医療センターへ信号を送る準備をするんだ。ロボットのための。今すぐにだ。はっきり言いますよ、教授。あなたは人間じゃない。監視信号は完全に途絶えています。理想の生態系は先日ほぼ完成しましたよ。そして完璧にするにはもう一つやることがあります。